クリスチャンの寄り道をお聞きの皆さん、こんにちは。今日は思わず笑顔になった話ということでお話をさせていただきたいというふうに思います。ある時のことです。その時はお給料日前で、我が家は節約モードに入っていた週でした。とにかく食料品を買うのになるべく節約してと考えながら、できるだけ安いものを購入していました。ところで私はパンが大好きです。その時、ああ手作りのパン屋さんで買った美味しいパンが食べたいなぁと私はふと思いました。しかし我が家は節約モードに入っていたので、その時はちょっと我慢しなきゃかなぁと思いました。しかし同時に神様にお祈りしてみようという思いが与えられたのです。聖書には、求めなさい、そうすれば与えられますという言葉があります。この御言葉に立って求めてみようと思ったのです。そして祈りました。神様、手作りのパン屋さんの美味しいパンが食べたいです。神様の御心ならば美味しいパンが食べられるようにしてください。その祈りをした次の日のことです。その日は日曜日で、私は教会の礼拝に行きました。礼拝が終わった後、教会のある方が来られて、なんと手作りのパン屋さんのパンをどっさりと食べてくださいと渡してくださったのです。私は全然知らなかったのですが、その方はパン屋さんでアルバイトをしておられて、そのアルバイト先でたくさんパンをもらったからと分けてくださったのでした。もちろんその方は前の日に私が祈ったことなど何も知りません。神様が祈りに応えてくださったのだと分かり、私は本当に嬉しくなり、思わず笑顔になりました。しかも私はただ手作りのパンを与えてくださいと祈っただけだったのですが、その方がくださったのは、私が大好きで一番食べたかったくるみとかドライフルーツがたくさん入ったパンばかりでした。神様は本当に私のことをよく知ってくださっており、私の生活の小さな事柄にまでいつも心を配ってくださっていて、最善を与えてくださろうとしておられるんだということが分かって、とても嬉しくなりました。この小さな出来事を通して、私の信仰は本当に励まされ、神様に愛されているということを実感することができました。神様に感謝します。今日は聞いてくださりありがとうございました。